こんにちは、K2 スキーの五十嵐です。今年 K2 スキーでは新しく一新されたフリーライドカテゴリーメンズマインドベンダースキーレディースマインドベンダースキーアライアンスをリリースしました。このマインドベンダースキーは今までのピナクルシリーズとは全く異なるスキーに仕上がっており、よりパワフルでダイナミックな滑りを可能にしてくれます。カーボンバージョンとメタルバージョンがあり、カーボンはノーズからテールまでカーボンを編む角度に変化をつけることで思い通りのトーションとフレックスを可能にしてくれます。メタルはスキーのトップからテールにかけ Y 字型に施され、安定性を損なわずダイレクトなパワー伝達をしてくれます。また板全体のトーションに多様性をもたらしています。 TI モデルのもう一つの特徴のパワーオールサイドオールは、スキー中心部のウッドコアにラミネートされている大型の ABS サイドオールによってパワー伝達が大きく向上します。このサイドオールをスキー中心部に大きく配置することにより、スキーヤーはよりダイレクトで正確なパワーを伝達することができます。カーボンスキーに採用されているスラントオールは K2 のハイブリティック構造により、サイドウォールに30度の角度をつけることで正確な操作性とパワーを保ちながら機敏性、反応の良さを向上させています。それでは116幅から85幅までの6種類を紹介していきます。マインドベンダー 116C。 マインドベンダーシリーズで一番幅の広いこの 116C はパウダーに最適なモデルで、カーボンスペクトラブレードにより安定感と浮かぶような滑らかさを兼ね備え、フリーライドの先駆者たちからも絶大な支持を得ています。マインドベンダーのフラッグシップモデルで、どんな雪山でも最高のパフォーマンスを約束してくれます。僕の一番好きな板です。マインドベンダー 108Ti。 エキスパートに最適なこのマインドベンダー 108Ti はY 字型のメタルプレートがトップからテールに向けて施され、安定性を損なわず力をロスすることなくパワーを伝達してくれます。またパワーオール、サイドオールによってよりダイレクトで正確にパワー伝達が可能になり、攻め攻めのスキーヤーにはたまらない一本です。マインドベンダー 99Ti。 108Ti 同様に、チタン Y ビームの投入によりターンの開始、操作性、安定性を向上させ、足元のパワーフォーカスが確実なエッジグリップを約束してくれます。もしスキーを1本だけ持つならこの 99Ti がおすすめです。僕も愛用しております。マインドベンダー 90Ti。 108Ti99Ti 同様のチタン Y ビームによりターンの開始、操作性、安定性を向上させ、パワーフォーカスが確実なエッジグリップを約束してくれます。90mm とセンター幅が狭めながらも、スポーツカーに乗るような感覚でビッグマウンテンを攻められます。よりクイックな操作性に満足間違いなしです。マインドベンダー 90C。 116C 同様にパウダーに最適なモデルです。カーボンスペクトラブレードにより安定性に優れ、しっかりとしたエッジグリップを約束してくれます。そして直感的な操作性と多様性は雪山での地形遊びを楽しくしてくれます。 116C では太すぎる人にはこちらがおすすめです。マインドベンダー85。フリーライドマインドベンダーシリーズの入門スキーとして最適です。ウッドのサンドイッチ構造が軽くて操作性、安定性に優れ、パウダー、ゲレンデともに軽快に滑ることができます。以上、メンズマインドベンダースキーをご紹介いたしました。このマインドベンダーで最高のシーズンを楽しんでください。